歩けない。歩き疲れて足は棒みたいだし、お腹はペコペコだし。さっきまでの元気はどこに行ったのよ。シシル、森の最奥地まであともう少しだ。すぐに真珠ユグドラシルにたどり着けるさ。そんなことは私もわかってるよ。やだ、シグルス、おんぶしてよ。え？あんたね、シグルスも何を照れてんだか。俺は別に。照れてるシグルス、かわいい。あの声は、ヘルヘイム。誰かが襲われている。助けないと。ええ、行きましょう。倒したのか。ありがとう、君と協力したおかげだ、リンフィリア。私はあなたのサポートをしただけよ。助けていただいてありがとうございます。シシルといい、今日は知らない顔にたくさん会うのね。あんたもエルフの仲間？いいえ、私はエルフではありません。でも森の方たちは皆さんが私のお友達ですよ。今はこの森は危険だ。君はどこから来たんだい？私のお家はあの大きな真珠の根元にあります。森がとても騒がしかったので様子を見に来たんです。真珠ユグドラシルの近くに住んでいる火の精霊だろうか。真珠ってあの真珠？じゃあじゃあこの子に案内してもらえばいいんじゃない？この子に？なんだか頼りなさそうだけど。私頼りになりますよ。なんだか調子が狂うわね。森は今正気に侵食されつつある。森全体が正気に包まれてしまうのもそう先のことじゃないだろう。正気。大丈夫だからこそ俺たちは森を救うために真珠を目指してるんだ。真珠の元へ行けば森は救われるのですか？真珠ユグドラシルはいつだって俺たち森の住人を守ってくださる。そうでしょうか。真珠は偶像のようなもの。森を愛して見守ってはいますが、残念ながら森を正気から救うほどの力は持ち合わせていないですよ。そんな、君もリンフィリアみたいなことを。どんな世間知らずなお嬢様かと思ったけど、この森の住人とは違った考えを持っているなんて、なかなか芯のある子かもしれないわね。私は、そんな。リンフィリア。カリカリしないでよ。別に真珠信仰を批判してるわけじゃないわ。真珠までの道のりは庭みたいなものだろうし、シシルの言うようにこの子に案内してもらうのが一番の得策かもね。そうだよそうだよ。ねえねえ、早くあの木の根元に案内してよ。ちょっと興奮しすぎよシシル。まあこんな子を一人で放っておくなんて、モンスターの目の前に餌をぶら下げているようなものね。よしねえ君、森を守るため俺たちに協力してくれるかい？はい、もちろんです。私にとってこの森は命のようなものですから。ところであなた、名前はなんて言うの？こっちですよ。頼りにしてくださいね。本当に調子が狂うわね。
だよ。これが真珠ユグドラシル。これが真珠ユグドラシル。初めて根元まで来たけど、天をも覆うほどの無数の枝葉を伸ばした巨木。それだけじゃない。その全体から何とも形容しがたい神秘的な霊気を放っている。俺もリーンフィリアもみんな、想像を超えるその荘厳さを目の前にして言葉が見つからなかった。見つけた。シジル？案外簡単だったの。ここだよ、みんな。シシル、誰を呼んで？ユグドラシル、ようやく見つけた。水のウンディーネ、山頂。さあ、セリーサ、憎き真珠のもとにようやくたどり着いたわよ。セリーズ、水の魔女、どうしてお前たちが。私が呼んだの。シシル、あんた。ヘルヘイムがやられちゃったのは誤算だったけど、あとは全部計画通り。私天才。ウンディーネたちは私の仲間だよ。炎のセリーズ、水のウンディーネ、あんたにやられた闇のヘルヘイム、そして私、光のシシル。この4人が本来の四天衆ってわけ。そんな、シシル、君は森の住人で、森の危機を救うために。シグルスって本当に優しいんだね。私の目的はこの真珠ユグドラシルを破壊すること。正気じゃインパクトが足りなかったかな。里のエルフたちは体が動かなくなっても真珠までの道を教えてくれなかったの。でも優しい優しいシグルスがね、私をここまで連れてきてくれたの。バカなシグルスに出会えて本当によかった。俺は利用された。正気を放った張本人を真珠の元まで導いたのか。人を疑うことも時には必要。お勉強できてよかったね、シグルス君。さあセリーズ、あんたが滅ぼしたがっていた真珠よ。さっさと破壊しちゃいなさい。言われなくても、真珠ユグドラシルを壊す。真珠が傷つけられていく。私が愛した森。やめろ、やめてくれ。俺は俺のせいで。嘆いてる暇があるなら更生しなさい。さっきの言葉はもう忘れたの？自分自身の力でこの森を救うんでしょ。インフィリア、来る日も来る日も鍛錬に励んできたのは何のため？まさに今この時のためでしょ。俺はこの森を守りたい。俺はこの森を守る。シグルスさん、矢が正確に急所を貫いたわ。これまでね、ウンディーネ。バカなことを言わないでほしいわ。まだ終わっちゃいない。さあセリーズ、どうしたの？憎い憎い、真珠はあんたの目の前にある。
怒りを全部ぶつけるのよ。そいつらもろとも焼き尽くしてやりなさい。私に指図するな。言われなくたって分かってる。私はこの木が憎い、憎い。私の苦しみを味わうがいい。真珠のすべてを焼き尽くしてやる。やめろ、やめるんだセリーズ。メラメラ炎が燃え上がる。セリーズが放った豪華はセリーズの劇場に呼応するかのようにあっという間に真珠全体を包み込んだ。真珠が燃えている。森が泣いている。真珠が燃え尽きる前に止めないと。何にも誰にも止められない。この炎は私の怒り、憎しみだから。誰にも止められない。嬉しい、私は嬉しい。どれほどこの時を待ったことか。これでやっと復讐が果たせる。復讐。シシルの話ね。あなたは、あなたに今の体を与えたユグドラシルのことを恨み続けてきた。当たり前だ。私がどれほどこの醜い体を忌み嫌ったことか。私の命を救ったとさぞかし自身に心酔しただろう。本当の救いの意味も知らないくせに。偽善者、下劣、残酷な奴、真珠ユグドラシル、笑わせてくれる。この木が本当に神だというのならさっさと私を殺してほしかった。こんな命なら私は欲しくなかった。鋭い眼光をたたえたセリーズの瞳から大粒の涙が止めどなく流れ落ちる。燃え盛る炎はセリーズの頬に伝う涙を赤く照らし出した。何もかも燃えてなくなれ。セリーズ、君の憎しみが伝わってくる。君の悲しみも、俺は彼女の炎を止めることができるのか。復讐の完遂を確信し、セリーズは言葉を発することなく静かにそこに立っていた。真珠が、真珠ユグドラシルが燃え尽きてしまった。何も守れなかった。俺は何のために、何一つとして守れなかった。シグルス、守れなかったなんて言わないでください。私はシグルスさんに守っていただきました。でも、でも俺は真珠ユグドラシルを守ると誓ったのに、己で立てた一番大事な誓いを守れなかった。俺は真珠ユグドラシルを守れなかった。いいえ、あなたは、そしてリーンフィリアさんも私を守ってくださいました。あなたたちが守ってくれたから私はここで新しい力が生まれるのを感じているんです。何を言って。ここに存在した真珠は私の分身のようなものです。長い年月私と共に森を愛する心を育んでくれました。自分の分身が失われるのはとても悲しいことです。分身？
あの大木が。でも、どうか顔を上げてください。涙に暮れないで。あなたが流してくれた優しい涙は、地に落ち、柔らかな潤いを与え、やがて、新たな命の息吹を生み出します。優しいシグルスさん。あなたが必死に森の命を守ろうとしてくれたことが、私はとても嬉しかった。育成層の時と、森を愛する方たちの力を糧に、私は、真の姿を取り戻せるのです。君は…この子の体が、発光してる。この力は、あの真珠から感じた力と同じ。力が満ちていくのを感じます。お二人が、大切なことを教えてくれたから、私はこれまでもずっと森を愛してきました。森のすべての命を愛し、見守り。でもそれは、傍観しているに過ぎなかった。何もかも、これは運命なのだと。自分の意志で運命を変えようなどとは、思いもしなかった。受容と傍観とは、似て非なるものです。愛すべきものが、守りたいものがあるのなら、自らの手で、それを、守らなければならない。この力、真珠の波動を感じる。お二人と巡り合った今、それが、ようやくわかりました。この森を守る私の力、大切なものを守る力を、今こそ、解き放ちます。君が、本当の、幾万の命が息吹く、この森を汚すことは、この、ユグドラシルが許しません。少女が天に祈りを捧げ、辺りは三千と輝く光に包まれた。正気とは逆の、聖なる優しい光。それは、森を覆う正気を溶かしていく。正気が、中和されて、消えていく。これが、真珠ユグドラシルの力。はあ？巨木は分身で、本体は人間でした？なんなのその茶番。苦労が台無し！うざーい！でも、ねえセリーズ、あんたにとってはよかったじゃん。うんともすんとも言わない大木より、人間の方が殺しがいがあるでしょ？ドラシル。そうそう、あんたを醜い体にしたユグドラシル様だよ。憎い。そうそう、憎い憎い。ユグドラシルを殺す。そうはさせない。シグルスさん、リンフィリアさん、今はまだ、正気をすべて取り払えません。森を浄化するために力を使っている今、私は無防備で、無力です。私を、森を、守ってくださいますか？二度も三度も一緒でしょ？小さい方が、守りやすくていいわね。ユグドラシル。様、もちろんです。あなたをお守りいたします。今度こそ俺は誓いを果たしてみせる。こんな邪魔ばっかりして。最初に会った時勢い余って槍で刺してしまえばよかったわね。ほんとムカつく。
ちょっとドラゴン娘、あんたの憎しみはそんなもんなの？違うでしょ？私の憎しみ、もっともっとユグドラシルを憎んでくれないと私困っちゃう。シシルが何かを掲げて、あれは食材？たくさん力をあげるね、ユグドラシルを殺すための憎しみの力を。あの食材からセリーズに力が流れていく。彼女の力が憎しみとともにさらに増していく。私は誰からも必要とされない、誰からも愛されない。私は醜い。悲しいよね、辛いよね、セリーズ。あんたはずっとそんな自分を嫌って生きていくの。誰も私を必要としない、誰も私を愛さない。私が醜いから。そうそう、その調子だよ。誰も私を。セリーズ、それは違います。ユグドラシル？セリーズ、あんたをそんな体にした張本人が目の前にいるんだよ。ユグドラシル、私の罪を思えば、あなたの爪で引き裂かれても私は構いません。ユグドラシル様、何を。危険です。その女を追う炎が見えないの？あなた、燃え尽きてしまうわよ。構いません、セリーズ。あなたに一つだけ思いを伝えられるのなら。抱きしめた。バカな、ユグドラシル様。聞いてください、セリーズ。あなたは美しい。誰からも愛されないなんてことはありません。あの時、途切れそうだったあなたの命を生きながらえさせたのは、思えば長い月日の中で唯一私が自分の意志で運命を変えようとした行いだったのかもしれません。目の前の美しい命を失いたくなかった。そしてその美しさは今も何も変わりません。セリーズ、あなたは美しい。私はこの森のすべての命を愛します。あなたの美しい命もまた。私はあなたが苦しむのが悲しい。どうかそれ以上自分を苦しめないで。ユグドラシル様、あなたを愛しています、セリーズ。私は セリーズの力が収束していく。なんて純粋な叫び、まるで生まれたての赤ん坊のような。もう大丈夫ですよ、セリーズ。セリーズの顔から憎しみの色が消えた。老いたちの悲しみを利用されてどれだけ辛かっただろう、セリーズ。俺は君を許すことができない、シシル。シグルス、そんなに怒らないで。私怖い。シシルさんと言いましたね。あなたが持っている食材を渡してください。それは
今を生きる者が持っていてはならない遺物です。いや、これは借り物だもん。それを使ってセリーズの憎しみを増大させていたのよね。そうだよ、これを使えばこんなこともできるの。これは ウンディーネ、それにセリーズ。竜女はそこで伸びているわ。これは彼女たちの思念体のようね。ユグドラシルの破壊が私たちの仕事。お古のガラクタどもをもう一回使ってあげる。さあ、あんたたち、ユグドラシルを殺してこの森を全部燃やし尽くしちゃえ。たとえ私を殺したとしても、この森に生きる数千数万の命たちを絶やすことはできません。神宿りの森の息吹は私が守ります。シグルスさん、リーフィリアさん、一緒に戦ってくれますか？一人じゃ厳しい戦いだしね。この森を守るために手を貸すわ。当然です、ユグドラシル様。俺が今持つ力のすべてをあなたに捧げます。この森は俺たちが守る。ここまでです、シシルさん。なんだ、思念体になっても役立たずなんだから。もういいよ、あたし帰る。勘違いしないでね、もういいってのは今回限りのこと。ユグドラシルは必ず始末する。それが私が受けた使命だから。逃げられるとでも思ってるの？はあ！消えた？彼女は一体何者だったんだ？彼女が受けた使命、あの方に命令を下した人物がいるということでしょうか。あの捨て台詞、これからもユグドラシルを狙う気ね。ユグドラシル様、恐れることはありません。何があろうと俺があなたを守ります。シンジュが可愛らしい女の子だと分かった途端、頼もしい騎士気取りってわけ。違うだろ、俺はただ冗談よありがとうございます、シグルスさん。あら、喋り方が元に戻ったわね。シグルスさん、あなたの勇敢な姿、とっても心を打たれました。私はあなたを愛しています。ちょっと何を急に。リーフィリアさんにもたくさん守っていただきました。愛していますよ、リーフィリアさん。あなたね、言葉は選びなさいよ。この森の生き物全部にそれを言うつもり？え？ほら、シグルスが固まってるじゃない。この子は真珠ユグドラシルなのよ。あなたが言ってたんでしょ、真珠ユグドラシルは俺たちを見守り愛してくれているって。ああ、そういうことか。はい、愛していますよ。正気を払った影響で力が半減してしまいましたけど、愛する気持ちは変わらないです。半人前の神様と半人前の護衛ってとこね。すぐにリーンフィリアに負けないくらい一人前の戦士になってみせるさ。一人前じゃなくったっていいじゃない。命はみんな死ぬまで半人前のままなのかもしれない。私を含めてね、互いに欠けているところを補完し合って
だからこそ人は仲間を求める。だからこそこの森にも多くの命が息づくんじゃない。そうですね、ディーン・フィリアさんの言う通りかもしれません。シグルスさん、ディーン・フィリアさん、仲間として、家族として、共にこの森を守ってくださいね。